便で指定席です。自由席特急券ではご乗車できません。ご注意ください。あと3分で発車です。あと3分で発車です。輝き号、あと3分で発車となります。ご利用のお客様、ご自分の席でお待ちください。輝き号、あと2分で発車です。あと2分で発車となります。ご利用のお客様、どうぞ一旦お近くのドアからご乗車ください。発車時刻近くなっております。お乗り遅れないようご注意ください。東京行きの最終です。どうぞ一旦お近くのドアからご乗車ください。電車乗り場、お待たせをいたしました。輝き号、東京行き発車となります。輝き号、東京行き発車となります。11番乗り場から輝き518号東京行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りのお客様はホームの柵の内側までお下がりください。まもなくホームの柵とドアが閉まります。ご注意ください。輝き号、東京行きの発車です。11番乗り場、ご注意ください。ドアが閉まります。